薪ストーブの上ですき焼きに挑戦します。いい音鳴らしてくださいね。あれやり直し。ワンモアタイム。来いや来いや。まあまあですな。これからいいじゃん。てかもうどんどんこれ具入れてっちゃった方がいいんだよね。また入れます。いいね。はい、どうぞ。目が痛い。目が痛い。てかもう汁入れた方がいいよね。燃えてます。すげえ燃えてます。初めて薪ストーブですき焼きを作ってます。おお、もったいね。男はこれぐらいじゃないと。ちょっと具かなり落としちゃってますけど。痛い。目が痛い。あ、春菊が落ちそう。全然大丈夫。全然大丈夫。入れんのかい。すき焼きのタレを投入します。ちょっと水消した方がいいかしら。水だね。うわ、もうすでにすっごい匂いしてくる。最初でも牛脂でなんか肉をさ焼いてからっていう感じイメージだよね、すき焼きって。肉あれだったんだ。すぐ火取っちゃうからあんまり焼かないんだよね。ちょっと上にのしとこうか。いいね。さあいただきましょう。はい、はい、行きましょう。いい選なんか雨がすげえ強くなってきた。手。いいですか？めっちゃ暗い。薪ストーブですき焼きは大成功でした。
これはうまそうです。表面崩壊。めちゃくちゃうまそうじゃん。いいね。そんなもんしとく？とりあえずこれで味見しようか。穂村さんの絶品チャーシュー、めちゃくちゃうまかったです。ただいま17時ちょっと前、撤収完了しました。紅葉も素晴らしく、雨も、午後から止んで、なかなか最高のキャンプでした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。いやー、これが何回も無料で入れるって素晴らしいです。本当のスパだね。塩原グリーンビレッジ最高。はい、どうも。